しれないですけども、まあ、はい、ちょっと持っていただいて、はい、やっぱり腕の筋肉をね、こうつけていただきたいということで、はい、それぐらいから上げて、おお、はい、上げて、くるくるくる、ゆっくり戻して、はい、いいですよ、はい、アップ、はい、いいですね、きつい、じゃあ、あと2回いきましょう、あと2回いきましょう、頑張って、はい、ラスト1、はい、1、はい、ラスト1回いきましょう、ラスト1回いきましょう、ラスト1回いきましょう、頑張って、頑張って、ラスト、はい、こっからあと3回いきます、はい、やはりもう小学校の頃というのは昆虫に夢中になってカブトムシとかクワガタを取りに行ったっていうのはありますからね。で、僕あのめちゃくちゃ面白い話があるんですけど、でクワガタとかカブトムシってその当時なんかキュウリのその汁を吸ったりとかスイカをちょっと置いておくと食べるよっていうのがありまして、当時は。で僕もそれに憧れてキュウリとかスイカいっぱい食べたんですよ、はい、そしたらめちゃくちゃここから面白いんですけど、はい、その後キュウリとかスイカ食べすぎてちょっとお腹下したっていうめちゃくちゃ面白いエピソードがあるんですよ。え、誰か助けてください。え、面白くないですかこれ。いや、よくそのお腹スイカ食べてお腹壊すっていうのはありました。あります、はい、あります。めっちゃ面白いですねそれ。ね、いやみんなあるよ、全員ありますよ、絶対ありますかね。いや絶対みんなあります。めちゃくちゃそんなことあるのって言って僕その時もう大爆笑して。はい、じゃあ今楽しいですね人生。そう。それでは筋肉ルーレットで、それではどっちに出るか筋肉ルーレットスタート。さあどっちに止まるんだ。買いません。冷静なんですね、はい、もうすぐあの保健所に連絡をします。めちゃくちゃ冷静でした、はい、だってこんな大きいわけでしょ、はい、危ない。僕のおすすめするのは、はい、世界で一番楽なスクワット。お、知りたい、知りたい、はい、世界で一番浅いスクワットと思ってください。ほとんどもう、はい、これだったらいつでもできるし、うん、ちょっと10回ぐらいって言われたとしても、いや20回30回でできると思うんですよ。余裕ですね、はい、きつくないから。朝ジップ行く前にやるんじゃなくてジップの時にやる、時に、はい、カメラマンさんも同じようにこうやってたら全然画角がもう変わらないわけですよ。で、ある日気づいたらジップの出演者の皆さん全員太ももがむき上がってなんか秘密基地みたいなものが流行りまして、はい、でそ こう壁みたいのがありまして、はい、でそこを登ったりとかしてたんですよ、はい、こう山の方なんで誰が高くまで登れるかみたいななってくるわけですよ、はいはい、でどんどん高いところまで登ってでも降りれないみたいな感じになって、でここでちょっとだけ半泣きするみたいな、助けてっていう。その時どこの筋肉が鍛えられましたか。この時ですか。この時、あ、その答えはちょっと準備してなかった。準備大事なんです。